はい、こんにちは、ランダムチャンネルです。今回もお越しいただきましてありがとうございますということですが、今回はですね、ちょっとトップランナーの走り方の研究ということでちょっとやっていきたいというふうに思うわけですね。今回紹介する選手はもうあの超美しいフォアフット、そして足の流れで有名な西山和也選手です。この西山和也選手ですね、もう東洋大学ではもう1年生の時からずっとこう主力で活躍をし続けて、加えてトラックの持ちタイムも非常に強い、まあ、1万メートル、5000メートルですね、もう共にこう学生トップレベル、特に1万メートルなんか非常にいいタイムを持っていてですね、日本でもかなりトップレベルのそんな選手です。まさにもうスピードスターと言えるようなそんな走りをされてまして、特に特筆すべきがやっぱりあのランニングフォームですよね。めちゃくちゃ綺麗なフォアフットで、でそこからこう繰り出される足の流れ、もう本当にあれも芸術的だなというぐらいのめちゃくちゃ綺麗な走りをしているのがこの西山和也選手なんですね。でこの選手はですね、結構中学時代からずっとこうエリート街道を突き進んできたようなそんな方でして、かなりですね昔からこう世代のトップを走り続けて、そして今もなおこう第一線で活躍し続けると、もう本当に強い選手でございますし、あとはですねこの選手ランニングフォームがめちゃめちゃ綺麗という話もしたんですけれど、綺麗なのはもちろんなんですが最後まで崩れないというこういうのがねまたもうめちゃくちゃすごいところですので、まあこの選手なんで最後まであの走りをキープできるのか、あの選手のね走りの凄さ、そして特徴、こういったところを皆さんにお伝えしたいと思いますので、ぜひ最後までよろしければお付き合いください。そして私のランダムチャンネルではですね、このようにトップランナーの走り方を研究して、そして皆さんにその特徴と真似の仕方までお伝えするようなそんな陸上選手紹介というのをやっておりますので、ランニングをされている方、そして陸上競技好きの方はぜひチャンネル登録をしておいて損はないと思いますので、ぜひよろしくお願いいたします。それでは早速いきましょう。はい、ではいつも通りですね、早速西山和也選手の経歴からチェックしていこうかと思うんですけれど、この西山和也選手ですね、群馬県伊勢崎市というところ出身です。この伊勢崎市というところはですね、あの元日のニューイヤー駅伝、あの実業団駅伝もですねこちらで行われているというところで、まあ、非常にですねこう駅伝の街とも言えるようなそんな街かなというふうに思います。一応生まれはですね大阪府らしいんですけれど、まあ、育ちはですねこの群馬県の伊勢崎市というところで、まあ、小さい頃からこうニューイヤー駅伝でですね日本のトップレベルの選手をこう見て育ったんではないかなというところで、まあ、そういったところの影響を受けて陸上競技を始めたのかもしれませんね。そして1998年の11月の5日生まれというところで、そのまま中学はですね地元の伊勢崎市立第一中学校というところに進学をされまして、でそこではですね全中にもジュニオリにも、まあ、いろんなね中学の全国大会出場もされたわけです。そしてほとんど全ての中学の全国大会上位入賞されたんじゃないかなというふうに思っておりまして、全中、まあ、いわゆるこう中学生の全国大会では3位に入っております。でこの時ちなみに先着しているのが1位が遠藤日向さん、そして2位が今青学にいらっしゃる神林優太さんですね。後に九州学院高校に行ってその後青山学院と、まあ、そういう流れの選手なんですが、これらの選手が先着をされてた。そしてジュニアオリンピックもですね、同じ年に行われまして、こちらでも、4位かなに入ってると、非常にこう上位に入賞されていて、ジュニアオリンピックの時は優勝これまた遠藤日向選手なんですが、他にもですね例えば吉田啓太選手、あの今青学にね、まあ、その後世羅高校に行って青学に行ってるようなこんな選手なんですけど、まあ、あとはですね名取亮太選手とか、結構この辺りの選手が同世代というような形になってますね。ちなみに当時からですね、なんかすでに今みたいなもう非常に体幹が強くてめちゃくちゃフォアフットの走りっていうのはもうすでに完成されてまして、こちらの動画見ていただくと分かるんですけれど、非常にこれ中学の時のやつなんですが、もう中学生とは思えないぐらい洗練された走りですよね。もうこれされてたっていうのがやっぱり西山和也選手の特徴で、やっぱり三つ子の魂100までというかね、よく言ったもので、まあ、こういった走りを、まあ、当時からもうすでに、ね、作られて、そして今もこれを継続されているというところは大変素晴らしいことだと思いますね。そして高校は県内の高校、東京農業大学2校に進学されたというところで、今もう陸上界を沸かしているこの石田康介選手とかとね同じ高校、そしてこの高校の先輩ということなんですが、こちらの東京農大2校の時もですね、トラック駅伝ともに、全国大会にも何回も何回も出場されて、もう全国区の選手として活躍をされていました。まあ、特にですねトラックでも非常に強くて、まあ、強豪ひしめく関東大会の、ね、中でも2年生からもう大会新記録で 5000m で優勝していたりとか、結構昔からもうこの時からかなりの活躍はされてました。でこの時中学校の時にすでに洗練されていたフォームがさらにより一層洗練されてですね、めちゃくちゃ綺麗な走りはもうこの時にほぼほぼ完成されていると言っても過言ではないでしょう。ちなみに中学時代から競り合っていた、まあ、現在青山学院大学の吉田啓太選手、多分なんか結構仲いいのかなというところでこんな写真も見つかりました。なんか微笑ましい、非常になんか2人とも初々しいようなね、なんか可愛らしいこんな写真ですね。よしよししておきましょうねというところです。そして大学は東洋大学に進学をされて、もう東洋大入学後はその強さにより一層の磨きをかけていくということなんですね。入学して最初の年2017年の日本インカレではですね、1年生ながらもう当時すでに学生のトップレベルのランナーとして君臨していた順天堂大学の塩尻
和也選手、この選手にですね1年生で勝つというですね快挙を成し遂げたということですね。これは大変衝撃の大学デビューだったというところなんですが、その後駅伝シーズンでもですね、もう例えば1年生2年生と2年連続で箱根駅伝の1区に出走していずれも区間賞、しかもこれもまたですね勝ち方が強い勝ち方してるんですよ。あの15-16キロぐらいのところから6号橋っていうものすごいこう起伏の激しい橋があるんですけれど、ここの上りからですねもう先頭にポンって踊りで、そこからもう1回も先頭譲らずに区間賞といったような非常にこう強い、まさに完勝といったようなこんな区間賞も獲得されています。もうまさにこのルーキーイヤー、そして2年目まではですね順調中の順調ということでですね、めちゃくちゃ順調順風満帆というようなそんなキャリアを歩んでいて、まあこの後もこんな感じでキャリアを歩んでいくんだろうなと思われたところだったんですけれど、大学3年生になりますとですねそこに暗雲が立ち込めるというわけですね。大学3年生になりますと7月頃ですねちょっと右足の鼠径部というところ、まあ要するにすねですね、すねの骨を骨折してしまうというようなそういう大怪我を負ってしまいましてですね、そこから徐々に調子を落としてしまうということがあったんですね。まあこの年の駅伝はですねもう三大駅伝全てで区間順位が2桁順位ということで、本来の西山選手の実力からしたらなかなかねちょっと考えられないようなそんな結果になってしまったんですけれど、まあ西山選手本人にとってもこれはかなり不本意な結果だったんじゃないかなというふうに思うわけですね。でまたねこれ関係あるかどうかわかんないんですけれど、このね大学3年生の年の10月にあの週刊文春ありますよね、センテンススプリングにおいてですね東洋大学の陸上部内で1年生に対するこう暴力事件があったと、まあそういうようなね記事が取り立たさ言いにくいということで、でまあこの時にですね、まあ、こういろんな騒動がありまして、西山選手も結構こう精神的な負担というかそれで、ね、参っちゃったところもあったんじゃないかなというふうにも思ってまして、まあ、そういったことももしかしたら関係あるかもしれない、まあそういうので3年生の時はなかなか不本意なシーズンになってしまったんですが、そこからまあ再起をかけて大学4年生頑張ろうと思った矢先に起こった出来事っていうのが新型コロナウイルスということなんですね。でまあ一般的に見たらこう新型コロナウイルスこのタイミングで来てうわめちゃめちゃきついなと思うかもしれないんですけれど、意外とですねこれが西山選手にとっては、かなりですねあの冷却期間といいますか、こう自分自身の競技人生を見つめ直す、まあ、非常にいいきっかけになったというようなことも雑誌でもねこう話しておりましたということなんですね。まあ、その新型コロナウイルスのあったこともあって、まあ、そこからしっかりとじっくりと練習をして、そして立て直すことができたことによって、今年2020年の秋からですねもう本当にまたねあのかなりの復活というか活躍をされているわけですね。まあ、10月の上旬に行われました日本インカレ、まあ、大学生の全国大会ですね、こちらの試合においては日本人にあの1位はちょっと田澤廉選手だったんですけど、それについてですね2位ということで、まあ、復活の兆しを見せつつ、そしてこの10月の下旬の方にはですね1万メートルで28分3秒というこれ日本でもトップレベルの記録なんですが、こういった記録をこう記録されて、まあ、復活ののろしをね一気に上げたと。でまあ、今かなり勢いにも乗ってきてましてですね、今年の箱根駅伝では1年生2年生以来のこう区間賞といいますか、こうかなりの活躍が期待されるようなそんな選手でございます。なおこの西山選手には大好物がございまして、この大好物っていうのは大迫傑選手とそして乃木坂46この2つなんですね。大迫選手に関してはもう非常にこう熱いリスペクトがありまして、以前大迫選手がねもう憧れということはテレビでももうだいぶ前から言っていたわけですね。で大迫選手からインタビューをされた時には恐縮のあまり2、3歩ですね下がってインタビューを受けると、それぐらい熱い思いがあるということで、そしてまた乃木坂46もですねオフの度にはもう足しげくイベントにも通っているということですので、まあ、非常に根っからの坂道応援隊だということが言えるわけですね。まあ、そして西山選手はですね走っている時にこうほっぺたが赤くなるということもありまして、異名がアンパンマンというようなねそんな意味もあるみたいですね。まあ、結構ねそのアンパンマンということに関係あるかどうかわからないんですが、箱根駅伝の時にですねアンパンマンカーが突如出動して、そして西山選手のすぐ横にですねアンパンマンカーが走っていると、そういうような面白い展開もありましたので、気になる方は過去の映像もぜひ見てみてください。ということで今回はそんな西山選手の走りそして真似の仕方というところを解説していきますので、ぜひこのままチャンネル変えずにお付けください。はい、ではまず西山選手の走りの特徴というところからお話をしていこうと思うんですが、まず1点目の特徴ですね、これについては両手首でリズムを取るようなそんな腕振りをされているということですね。まあ西山選手の走りを見ていただくと、結構腕振りはまずもって小ぶりな腕振りをされているのが特徴的で、そんなに大きくは振りません。結構ね小ぶりで腕振ってるんですけど、まあその中でもですねこう腕振りのタイミングで結構正面から見てると分かるんですが、こんな感じでですね手首でちょっとこうリズムを取っている、まあ、こういうような腕振りをしているのが特徴です。これちょっと大げさにやってますけれど、ちょっとこう手首がくるくるくるって回ってるような感じです。この動画見ていただいても分かるん
ですが、駅伝なんかではよくわかりますね。なんと西山選手はですね、こう走ってる時腕振りがわりかしこう低い位置というか、そんなに高い位置で抱え込むようなこういう腕振りではないですね。結構わりかしこう下の方でリズムを取って走る形なので、どちらかというとこう骨盤の横をこう通過するような、それぐらいのところで振ってるんじゃないかなというふうに思います。でこの西山選手はですね、腕振りがこれまた最後まで変わらないというのも特徴的なものでして、結構疲れてくると多くの選手が腕が抱え込み気味になってきたりとか、肩がこう上がってきてしまったりとか、ちょっとこう力みがちになったりとか、こういうところで変化が訪れるのって大体大きくはね腕振りが一番多いかなと思うんですけれど、西山選手はですね最後の最後まで腕振りが変わらないで、これなかなかねすごいことだなと思っていつも見てるわけですね。そして2つ目の特徴なんですけれど、西山選手は姿勢がめちゃくちゃいいんですよ。姿勢の良さ、これが特徴なんですが、結構ね走ってて多くの選手が前傾姿勢を取ってることが多いです。で私もこれまでの数々の動画で前傾姿勢ってすごいいいですよみたいな話をしてたので、前傾姿勢自体は本当にすごいこれ素晴らしいことなんですが、一方でですね前傾姿勢をするともう一つね難点もありまして、例えば足が前に出にくくなったりだとか、あと足が後ろに流れやすくなっちゃったりとか、そういうようなことっていうのは少なからずあると思います。その点ですね、西山選手はすごくこう直立な形といいますか、なんかまるで頭のてっぺんからこう糸で天井に吊るされているような、そんな感じの、姿勢で走ってるわけですね。だからめちゃくちゃ姿勢がいいんですよ。横から見てみるとですね、ピーンってまっすぐ立っている、これ結構西山選手の大きな特徴じゃないかなというふうに思いますね。だからしっかりと上体が起きているので、なんか足もこうすごい前によく出てるなというふうにも感じますし、あとは体幹がぶれないということがありますので、なので腕振りが最後まで変わらずに走れるのかなというところも感じているわけです。そして3つ目の特徴なんですが、これがフォア中のフォアですね。もうフォアフット中のフォアフット、もうめちゃくちゃフォアという形なんですが、もう本当にこれ絵に描いたような綺麗なフォアフットですね。もう正面から見ても靴の裏が全く見えないんですよ。もうこれちょっとでもかかとがついている選手だったらば、靴の裏がですねちょっとこう前から見たら見えるんですけど、西山選手の走りスローで再生してみてもらうと、もう全く見えないですね。もう靴の裏がいやんって言ってるぐらい見えない、もうそれぐらいの勢いなんですが、もう多分ですねこれフォアフットとは何かという問題がもし出されたらですね、その回答には西山和也という答えを書けば、それだけですでに西山和也という答えを書けば、それだけですでに西山和也という答えを書けば、それだけですでに もしテストなんかでですねフォアフットとは何か、その回答を書けみたいなことを言われたらですね、もうその回答欄には西山和也というこの4文字を書いておけば、それだけでもうすでに完璧な回答という形になるわけです。もうそれぐらいもうフォアフットっていうのは西山和也選手の代名詞とも言えるそんなものだと思います。あとこのフォアフット設置っていうのがあるので、もうフォアすぎてこう設置時間が短いんですよね。なのでもう西山選手ってもう弾むような走りをしてるっていう、これは一つね設置から生まれている特徴だと思います。というところで3つ特徴をお話ししてきたんですが、ここからはですね西山選手の走りを少しでも真似していくためにはどういう風な意識をすればいいのかというところを皆さんにお伝えをしていきます。まず一つ目の真似するポイントなんですけれども、少し下ろし気味の腕振りですね。これまず腕振りから意識してもらうといいんですけれど、ちょっとですね西山選手さっき言ったようにですね、ちょっと低めの位置でこう腕を振ると、だからちょっとこう高めでこう抱え込んで腕を振るんではなくて、ちょっと低めの位置でリラックスして腕を振るっていうのが、これが一つ特徴的なものですね。拳が言ったらですね、この骨盤のこう真横ぐらい、ここをこう通るようなこういう腕振りをするのがすごいいいかなというふうに思ってまして、あんまり高いところを通ってしまうと、ちょっとこう肩が上がってしまったりとか、抱え込んだそういう腕振りになってしまうと思いますので、お気をつけください。あと西山選手はですね、こう横にひねるような腕振りはしてないんですね。結構まっすぐにこう腕を振るようなイメージですので、そういった意識も同時にやってみてもらうといいんじゃないかなというふうに思います。2つ目の特徴なんですが、これが上体を直立に保つということですね。いわゆる上半身をきれいにまっすぐ保って走るっていうところ、これがまた一つね重要なところかなというふうに思います。でそれをするためにはですね、まず目線をこうまっすぐと前を向くって、これは非常に重要なところで、走ってると目線がこうブレてきたりすることってあると思うんですけれど、西山選手はですねもうブレずにしっかり前を見据えて走ってます。まずは目線をしっかりこう安定させるということがまず1点と、もう一つですね、これは立ち姿勢からもう作っていくってことが重要かなと思ってまして、立ち姿勢をきれいにまずするためにはどうするかってことなんですが、さっきから例えに出している上からですね糸でこう吊られてるようにこうするんですよ。だから普通にまず気をつけして、ね、こうまるでねなんか上から雲の糸がパーって降りてきて、それでこう天井に引っ張られてるみたいな、でそういうイメージでぐーっと上に伸びてストンって落ちる、その落ちたところっていうのが、いわゆる一番綺麗な立ち姿勢になりますので、それでこう綺麗にね立ち姿勢を作って、その姿勢から走るっていうのは一つ試してみてもらうといいと思います。で3つ目の特徴なんですが、これがフォアフット
ットを身につけるということですね。コアフットの身につけ方についてはですね、別の動画で一つ解説してますので、こちらまたご参照いただけたらと思うんですが、まあ、簡単にこの動画でどういうことを言ってるかっていうと、まあ、まずは腰の真下に設置しましょうということが1点と、あとはですね、不整地を走る、まあ、いわゆる黒缶とかね、下が整ってないところ、例えばデコボコしてたりとか木が出っ張ってたりとか、そういうところで走ろうとすると、どちらかというとベタってつくような走り方だとですね、足ぐねってしまったりとか、そういう危険があるので、できる限りこう意識的に設置を短くしようと、そういう風な心がけが働きます。でそれによってですね、設置を短くするためにやっぱりできる限り前でついた方がトンって弾むようにいけるので、やっぱり黒缶なんかで走っているとフォアフットの癖はつきやすいという風に思いますし、あとはですね、上り坂なんかで走るっていうのも非常にですね、上り坂っていうのは斜面がありますので、斜面に対して足をこうまっすぐ前にこうつきやすいと、まあ、こういうような特徴があります。なので上り坂でのジョグとか坂ダッシュとか、こういうのを意識的にやってみてもらうというのも一ついいかなというふうに思いますので、ぜひお試しください。はい、ということで簡単に最後話をまとめていこうかなというふうに思うわけですが、まず西山選手の走りの特徴1点目ですね、これが両方の手首でリズムを取る腕振りをされているということですね。まあ、腕振りはそんなに抱え込んではないんですが、まっすぐ腕振りをされて、結構手首をこうクックって手元でひねるようにして軽くリズムを取っているというのがまず1点。そして2点目が姿勢の良さですね。多くの選手が結構こう前傾姿勢で走る中、西山選手はですね、姿勢をこう直立にまっすぐ保って、もう綺麗な姿勢、まるでホテルマンかっていうぐらいの姿勢で走っているのが特徴的。そして3つ目の特徴なんですが、これはフォア中のフォアフットということでですね、もう絵に描いたようなめちゃくちゃ綺麗なフォアでついていると。なので設置時間も短くて、非常にこう前にポンポンポンと弾むような美しい足の流れっていうのも演出されているというところです。で真似をするためにはどうしたらいいかというところなんですが、まず1点目がですね、少し下ろし気味に腕を振るということですね。なのでまあちょっとこうリラックスして下の方で腕を振ってみる、まあ、こういうのがまず1つ目の特徴で、でもう1つね、意識すべきところというのが上体を直立にしていきましょうというところ。なので立ち姿勢から綺麗な姿勢を作って、その姿勢のまま走る、あるいはですね、目線をしっかり前を見据えて走ると、まあ、こういったところからやってみてもいいと思います。最後3つ目なんですが、これはフォアフットを身につけていくというところで、まあ、不整地を走ったりだとか、あるいは上り坂を走ったりとか、こういったところから意識できるかなと思いますし、別の動画でも詳しく解説してますので、ぜひよろしかったらぜひ見てみてください。はい、いかがでしたでしょうか。私のランラボチャンネルではですね、このようにランニングに関する情報、そしてトップランナーの走りを研究して、皆さんにこうやってお伝えするようなこんな企画をやっておりますので、ランニングされている方、陸上好きな方はぜひチャンネル登録をしておいてください。そして私のチャンネルいつも見ていただいている方、本当にありがとうございます。皆さんの応援のおかげで私今回の動画を撮ることができましたので、また次の動画もぜひご覧いただけたらと思います。そして私のチャンネルではですね、このようにランニングに関する知識を楽しく分かりやすく、そして爽快にお伝えをしているんですが、今この私が服を着ているウェルビーイングっていうね、書いております。このウェルビーイング株式会社ではですね、もっと深いところの知識から、もう本当にランニング速くなりたい方、本気で強くなりたい方、こういった方を対象に陸上競技、そしてランニングの講義動画を有料にはなりますが販売をしております。でこれについては私が作っているというよりかは、プロランナー経験もある池上秀幸氏の、まあ、本当に深い知識から作られたものですので、ぜひ気になるという方は概要欄からチェックして、そして入ってみてもらえたらと思いますので、よろしくお願いします。月額2000円でウェルビーイングの配信するコンテンツ全て見放題というようなね、そういうプランもやっておりますので、気になる方はぜひそちらも合わせてチェックしてみてくださいね。それではまた次の動画でお会いしましょう。